ラハンオルタヒチ、イヤオラナー、これこんにちはという意味なんだそうです。私たちは東急東横線武蔵小杉を拠点に活動しているタヒチアンダンススクールです。ハエレマイ、これはおいでよという意味で、この精神で年齢性別がバラバラの生徒さんたちで楽しくレッスンをしています。女性はもちろんお子様や男性のクラスもありますので、興味のある方お気軽にお問い合わせください。多くの方に今回のショー楽しんでいただけたら嬉しいです。このようなメッセージを送っていただきました。
mai toima e haere tuai taua I te wahi te rera te moe moea Tara mawhatu ma rewa